ここで我らが会長坂本雅隆選手に登場していただきましょう。坂本選手お願いいたします。今日も悪天候の中、福田電子アリーナに足を運んでいただき本当にありがとうございます。先日発表してしまいましたが、今シーズン限りで現役を引退することを決断しました。はじめに今日このようなセレモニーを準備してくださった島田社長をはじめ関係者の皆様方、本当にありがとうございます。2000年に入団して13年、即戦力として入団したにもかかわらず1試合もベンチには入ることができず悔しい思いだった1年目でしたが、2年目のナビスコ予選清水エスパルス戦でプロデビューし、ガンバ大阪で J リーグデビュー、 J リーグの優勝争いしたり、ナビスコ優勝連覇、 A3 出場、そして J2 合格と、本当にこのチームでいろいろなことを経験し成長させてもらいました。この13年間本当にいい思い出もありますが、苦しいこと辛いことも多く、そんな時でもいつもファン、サポーターの方、そしてジェフをいつも支援していただいてます。スポンサーの方の思い、声援が僕の力となり、13年間一歩ずつレースが歩むことができたと思っています。たくさんある思い出なんですが、僕の中でやっぱりこのクラブに入団できたこと、英介の後を受け継ぎ背番号2番をつけ、このチームでプレーできたこと、そしてジェフのユニフォームを着てこの背番号で引退できることを本当に嬉しく思います。これからジェフというチームがより強く大きなチームになるために、選手とは別の立場になりますが、今までと同じ思いを持って今までの経験をこのチームに生かし、これから恩返ししたいと思っています。そしてこの福田電子アリーナ、そしてファン、サポーター皆さんの前にジェフの監督として戻ってくることを、これからの僕の目標とし、
来年からは指導者としてこのチーム と一緒に第二の人生を歩んでいきたいと思っています。本当に僕はこのチームが好きで現役を続けたい気持ちもありましたが、でも今はこうしてここで引退できることを本当に嬉しく思います。本当に13年間ありがとうございました。そして最後にこの場を借りて、今日体調が悪くてここに来ることはできなかったんですけど、小さい頃から本当に何一つ不満もなくサッカーする環境を与えてくれた両親、そして本当にわがままなサッカー人生を貫いてきたのに、いつも近くで支えてくれた妻に感謝したいと思います。本当にありがとうございました。坂本選手お疲れ様でした。ここでチームを代表して串野亮選手より記念品の贈呈です。